がいも取ります。1個だけ、今日の食べる分だけです。まだいっぱいあります。はい、これ何になりましたね。切ったんですけど、今からやります。出てますよ、これ。これ、1、2、3、4、5? なぜこれ ?5 個なってるよ。1、2、3、4、5。これまず、測って。大きい。こんなに大きくなったけど、いっぱいある。わお、すごい。嬉しい。大きい。これ大きいよ。いっぱいいるね。すごい。まだ中にあるね。お腹いっぱいあるよ、これ。俺、おほほ。いっぱいある。これでかっ。これめっちゃ大きい。一番大きいサイズね。下のやつは。まだいっぱいあるよ、ちっちゃい。これ。いっぱいなってる。まだまだ出そう、これ。もう種があるね、種。うわ、これちっちゃい。かわいい。超いっぱいですね。おほい。おほい。まだいっぱい出るよ、これ。すごい。元気な。じゃがいものあれだよね。もったいない。少し大きい。こんなにちっちゃいいっぱいあるよ。わ、見てください。まだ出る。おほい。おほい。まだ中いっぱいある。大きい、これ。わお。すごい。3つ、大きい。M サイズ。まだあるよ、これ。どんだけあるの、これ。ほら。大きい。ちょっと待って、ガイス。中まで見ます。今から調べますから。すごい暑い。
いっぱい取ったんですよ。大きいはいっぱい。12345 6。ちっちゃいやつをこっち。ちっちゃいも美味しいですよ。こんな感じ。うふーいっぱい満足です。嬉しいです。まだまだいっぱいありますよ、ここ。はい、ありがとうございます。どうもどうも。